皆さん、こんにちは。ナビのアチャピです。えっと、今日は、アチャピとレビとしずくが最新のブローラー、ケンジのマスターする方法を教えていきます。それでは早速、やっていきましょう。 はい。では実際にまずはアチャピが、ケンジの使い方を簡単に説明していきます。まず、おすすめスターパワー、ガジェット、ギアの紹介からやっていきます。まず、おすすめスターパワーは2つ目です。はい。こちらのスターパワーがもう圧倒的に強いので、ぜひ皆さんこちらのスターパワーを使ってください。で、次に、ガジェットですね。ガジェットに関しては、 同じく二つ目が強いです。まあ、これね、マジでこのガジェット、本当に一番壊れてるんじゃないかぐらい、マジで回復量めちゃめちゃ高くてかなり強力なので、ガジェットもこちら一択でおすすめとなってます。で、おすすめギアに関しては、基本的にはダメージとシールドギアでいいかなと思います。で、ブッシュが多ければスピードギアと、 ダメージギアをつけてください。はい。では、まず訓練場で簡単に使い方説明していきます。まず、このケンジというキャラクターは、最初、移動攻撃です。モーティスみたいな感じで移動することができる攻撃で、まあ、その次に扇形、ビビみたいな感じで攻撃をすることができるんで、まあ、この2つの交互の攻撃をうまく利用して、あと、リロードがね、このキャラクターめちゃくちゃ溜まるのが早いんで、こんな感じで雑に移動にリロードを吐いても問題ないです。 はい、こんな感じで敵に一気に近づいて、まあ攻撃してっていう感じで。 よろしくお願いします。で、続いて、ウルトですね。はい。ウルトの使い方に関しては、基本的にオートエイムで大丈夫です。敵一体を狙うときはオートエイム。で、まあ、敵一体を狙わない場合、敵が固まっている場合は、エイムして、その固まっている場所に、はい、ウルトを打ってあげることによって、まあ、簡単にね、このキャラ、ウルトループすることができるんで、はい、こんな感じでウルトループして、まあ、火力もかなり強いです、といった感じになってます。で、まあ、ケンジはね、マジで、 この投げとかに対してもめちゃめちゃ強いんでモーティスみたいにこんな感じで移動できるんで投げに対しても強いから、まあ、とりあえず詰めてあとこの壁裏のね判定も結構でかいんで、まあ、そこら辺をうまく利用してくださいでウルトでは、まあ、壁貫通もできるんでこんな感じで壁裏の敵も攻撃することができますと、まあ、簡単にこんな感じかなはいアチャピからは以上になりますはいどうもしずくです、えっと、今回は、えっと、新キャラのケンジを使って まあ解説だったりどんな感じで僕が思ってるかやっていきたいと思いますはいまずケンジはえっとなんかモーティスとちょっと似ててあと攻撃パターンが2つあるんですけどえっと主にまずこれこのモーティスのやつで何ていうの前に進んでこの2発目の扇形の攻撃で敵をキルしに行くって感じですねであとガジェットがめちゃくちゃ回復するんでまあそれもだいぶ強いかなと思うのでそのガジェットをうまく使うってことも大切かなこんな感じで やばもう火力高ちょっとモーがめちゃくちゃ火力高かったわ。なんですけど、このウルトが溜まったら、まあ、ウルトをエイムしてちゃんとミッドにね、こんな感じで介入してあげて、でモーティス最面は絶対負けないんで、いいよ、いい感じ、ナイス。で、キルしてあげて、これも2回当てていく、うまい。で、こんな感じで1回盤面取ったら、また、このこれ、モーティスのやつ、ちょっと待って、モーがやばい、マジで。カバーしてあげて、 通常攻撃で回復することもできるんで、それもだいぶ強いと。待って、めちゃくちゃいい感じじゃないこれは、ミッドに対して、いや、マジか、これガジェットで回復しながら、OTM でね、o 当てていく。ちょっと待って、もうが無双してるわ。もがえぐいわ。頑張ってるけど。で、またこれ、この、あとこいつリロード早いからさ、めっちゃ強いよね。これでまた、行って、これあと一発で溜まる。で、ウルトオートで、うまく流す。持ってもうてすやばい。 もうディスがえぐい、これ。え、でも今みたいな感じで、とりあえずこの通常攻撃で移動して、これで相手を攻撃するって感じですね。使い方としては。いいよ。で、この回復するのもね、ちゃんと生かしてあげる。今みたいに、わかった、急に前出るんですよ。こんな感じで。で、まあ攻撃するって感じやけど、ちょっと相手のキャラが強すぎて負けちゃいましたね。はい、2戦目やっていきます。ちょっと待って、これチェーンあるチェーンあるくさいな。 まあでも、サンディとかに対しては、だいぶ、火力低いキャンに対しては、だいぶ有利ってのと、また今みたいに移動して、ちゃんと、これも、えっと、モーティスの移動で避ける、弾焼けをしてあげる、今の、ちゃんと大事なポイントね。この通常攻撃で弾焼けもできるんで、それもちゃんと大事なとこっすね。で、これ、モーティスに対して、OK? で、これは行ってあげて、ウルトが溜まったんで、バイロンに圧をかけて起量していく。で、これ回復ね、ガジェット。またウルトで、いや、マジで強いわ、このケンジ。 めちゃくちゃ強いですね。モーティスの配置で怖いが大丈夫かないす、ね、オッケーですよね ?OK。常にこ,のこっちの状態、この扇形じゃなくて、このモーティスの移動状態で、オッケー危ない。最低でもウルトは1対2を当てたいですね、絶対。で、ガジェットで回復できる。いいね、めちゃくちゃいい感じ。これもウルトでカバーしてあげる、ちゃんと。で、また扇形。 なってるんでちゃんとこのモーティスの移動タイプにしてこれ逃げながら撃つこれもガジェットで回復するいい感じよこれ一旦ガジェットまだ1回残ってるんで味方と合わせていきたいなこれも扇形なんでこれの攻撃を捨ててこれで突って巻いてウルトでこうウルト中は無敵なんでそれもちゃんと活かしたいところではあるこれ移動して切るめちゃくちゃいい剣持ができてますね多分ナイス これもちゃんと攻撃して逃げて、ウルトを、あのー、違う的にちゃんと打ってあげると。で、ガジェット回復、ウルトを、いやー、マジ強い。はい、で、スターパワーは、えっと、こっちの流れなん、はい、スターパワーは、えっと、こっちを使ってください。で、ガジェットもこっちで、ギアは、えっと、プラス1とダメージギアだけでいいかなと思います。で、個人的には、こいつは結構環境最強キャラ。 で、まあ、モうが今一番強いと思うんですけどモうの次に僕は強いかなと思います基本何でもいけるキャラであんまりきついキャラがいないと思うのでこいつは強いと思いますはいてな感じで、えっと、今回は、えっと、ケンジの解説だったり、まあ、僕がどう思ってるかやったんですけど個人的にはやっぱり強いと思ってるのでよかったらみんなも使ってみてくださいじゃあねーはいということであこんにちはレビです、はい、今回は えもうのね、もうじゃねえわ。ケンジのね、解説をしていこうと思います。ケンジはえ2パターンねえ、通常攻撃があって、まあでも相手がね、もうの時はなるべくね、とんないようにしましょう。けれども、もうのね、火力に一瞬でやられちゃうんで、まあ、こんな感じでね、とつってあげて、回復が強いキャラクターなんで、回復をしてあげるって感じですね、ガジェットで。まあ、ガジェットの回復はめちゃくちゃ強くて、あのー、全然ね、体力の75%、削られた3秒間のね、75%をね、回復するということで、 めっちゃ強いキャラクターなんで、まあ、ガジェットの使い方はね、マジで、ちゃんとした方がいいと思います。はい、で、こんな感じで、まぁ、あ、スツーに乗って、乗って、スツーをやまずやりたい。はい、で、とりあえずこれも取ってあげて、はい、こんな感じで、あのこんな感じで、2枚にね、打たれても、えー、勝てるって感じですね、意外と。ナイスで、まぁ、あ、ケンジは、えー、ウルトをね、3体当てると、ループするっていう機能を持ってて、 まあ3体というかまあ3回かな。1人の敵に対しても2回とかに切ることもできるんで、まあまあ強いと思います。ただ、正直言って、まあ、訪れるキャラクターが限られてるというか、まあ、そこまでね、全員のキャラクターに訪れるわけじゃないんで、まあ、めっちゃ強いかって言われたら、個人的には怪しいんですけど、まあ、こんな感じで、結構即効性のあるキャラクターですね。あの、短期勝負が強いキャラクターで、まあ、長期になればなるほど別にね、 えー、良さはなくなってくるのかなということでこんな感じで2回切れるっすねこれはでこれもいってあげてこれもはいでケンジは、えー、通常攻撃と、まあ、ウルト全部でなんですけど攻撃すれば自分が回復するんでその回復をねうまく使ってまあ立ち回っていくって感じ、ね、これで、まあ、1回ですね今はいでモーに対してはこんな感じでね、まあ、ギリギリ勝てるかどうかなんでこれで2回切ってあげてまあこれもね、まあ、回復量としてはそこまで高くないんでまあ見極めてって感じですね 動画を見ててくれてありがとうございました。私たちのアドバイスを聞いた後、ケ賢ジをプレイすることが楽しみになったことを願っていますこのキャラに対して思っている感想をぜひコメント欄で教えてください